公園の東側に民泊梅林があります。緩やかな斜面に100本を超える梅が植えられています。見頃を迎えている梅林に大岡さんがやってきました。少し日が傾き始めた中、写真撮影を楽しみました。公園には四季折々の草花が植えられ、季節ごとに色とりどりの花が楽しめます。菜の花畑にやってきました。黄色い菜の花畑は格好のインスタ映えスポットです。コスプレイヤー大岡と巡った会場散策もこれで終わりです。